皆さんこんにちは。今日のテーマはこれです。じゃん。ハンドルについてです。主にプロロード選手がですね、始めたこのブラケットをですね、ぐいっとこうね、寄せるスタイルですね。最近流行ってますよね。特にこのレーザー志向の人しかり、プロの選手はですね、結構このスタイルやってる方がいます。でですね、僕もどんなもんなんだろうと思ってですね、実際にドマーネでやってみました。はい。これ1ヶ月ぐらい、トータルせいぜい200か300か、そんなもんだと思います。全然それぐらいしか走れてないんですけども、上りと直線と、街乗り的な乗り方も、いろいろな乗り方をしてやってみました。はい。どんなもんだったかっていうのをですね、今回は非レーサー目線でお話ししていきたいと思います。よろしくお願いします。その前に、このスタイルがそもそもよくわかんない人もいると思いますので、一応ね、説明させていただきます。ブラケットをグッとするスタイル、しゃくれさせるスタイルですね。ハンドルを持つとこういう感じに、なるスタイルになります。これ、目的は何かというとですね、エアロです。はい。これをもう、多分やる人はもっとググッと寄せて、体を縮こませることによって、空力性能を上げようというね、狙いがあり、それがですね、結構いいんじゃねで、プロ選手が何人か、てか結構やってる人がいてですね、巷でもね、やられてる方結構いると思います。僕も好きな海外の YouTuber なんかもですね、やってる方がちょこちょこいてですね、僕もどんなもんかなと思って試してみました。はい。普段エアロを求める走りをほぼしてなくて、具体的にはポタとかロングライドとか、ヒルクライム、その辺がメインにはなるんですけども、そういう使い方をする人間からすると、このしゃくれスタイルどうなのっていうのをですね、お話ししていきます。結論を言うとですね、僕には合わなかったです。はい。星で総評出しました。はい。こんな感じになりました。一個一個説明していきますね。まず、一番肝なエアロ効果についてですね、お話ししていきたいと思います。はい。これは僕実際にちょっとどこかの期間でどんだけエアロ効果が高まったかとかは全然できてないんですけども、まずシッティングでゴリ踏みでもう45とか50キロ近くまでうおーって踏んだ時に、このしゃくれた状態で体を縮こませてぐーっと走ると、なんだかエアロな気がするといった印象でした。なんかエアロになるというかは TT バーを持ってるような感覚にすごく近かったです。ブラケットを普段握る時ってこうやって握るんですけど、やっぱりちょっとね、乗っけるというよりかは掴む感覚だと思います。普通のブラケットの場合は。なので、手をね、ポーンと置いたらスルって落ちちゃうような形をしてると思うんですけども、これはね、結構しゃくれてるので、グッと持たなくても、こう休めるような感じ。実際はこのね、肘でこう支えて、手はね、添えてるだけだと思うんですけども、割とそれにちょっと近い感じですね。手のひらの腹の部分でですね、こうシュッと握れてるような感覚にすごく近かったです。はい。TT バーを握ってるような感覚に近い。がゆえになんだかエアロな感じがする。そんな印象を持ちました。腕をポンと置いて高速巡航するにはありなのかなと思いました。はい。これリアルな正直な感想ですね。ただ、乗り心地についてですね、これに関してはね、星一つです。はい。前の方がいいです。まずですね、脇がですね、ギュッと締めにくくなります。すごくなんか締めにくい印象がありました。こうやって走るんですけども、普段であれば、この位置でガシッと持つので、グッとこう締まるんですけども、すでに手のひらがこう来てるので、なんかこう、締めるとなんかね、変な感じになっちゃう。こういう感じになっちゃうんですよ。こう。ノーマルバージョンだと力がグッと入りますが、力をグッと入れづらい印象がありましたね。はい。もう本当にあくまでも手は置くだけ、またはね、こう指でこう引くとか、引いてこう走るには、いいかもしれませんが、なんだか違和感を感じました。脇が締めにくくて。ブラケットを持ってグッグッグッとね、引くような走り方はちょっとしづらいかなという印象でした。そしてダンシングはね、かなりやりづらいですね。ダンシングも結構こうね、振ったりすると思うんですけども、腕がしっかりとグッと力を入れづらいからか、ダンシングはすごくしづらかったです。幅が狭いハンドル、ロードのハンドルってね、僕の場合は420。420でこの幅にすると、400ぐらいにはなると思うんですよ。で、400の人だったらもっと狭くなる。こんな感じになるんですよね。狭いハンドルでこう、ダンシングをしているような感じ。持ち手が広いとですね、余裕を持って体全体でダンシングができるんですが、ブラケットがキュッとなってるので、狭い部分で体全体を動かさなきゃいけなくてですね、とてもやりづらさを感じました。はい。
そして最後は見た目ですね。見た目の部分に関しては、僕が古い人間なのか、ちょっとこう、今時の芸術、この美しさについてこれてないだけなのかもしれないんですが、正直、あまりかっこいいとは思えなかったです。やっぱりハンドルっていうのは下半の延長線上にブラケットが来る。これがね、やっぱりこう美しいと僕は思うんですよね。グラベルロードとかのバイクって最近ね、ハの字、フレアのハンドル多いと思うんですけども、ああいうフレアのハンドルっていうのは下半も広がってて、その延長線上にブラケットが来るから違和感を個人的には感じないんですよ。すごくこう、あれはあれで美しいとは思うんですけども、普通の泥ハンの場合はまっすぐ来てるので、ここに来てる方が個人的には、美しいんじゃないかなと思ってまして、その印象が強すぎるからか、横から見たりとか、前から見たり、上から見た時になんだかちょっとこう違和感をね感じちゃいました。結論を言うと、シッティングメインで平地で高速巡航をするのが好きって人はありだと思いますが、それ以外の人はやんなくていいんじゃないかなと思いました。はい。あくまで僕の推測ですけども、例えば富士ヒルのチャンピオンなんかはですね、このポジションだったと思うんですよね。ギュッとハンドルをめっちゃしゃくれさせてガーッと走ったと思うんですけども、富士ヒルってそもそも超激坂がそんな多くなくて、結構巡航スピードがすごく速いヒルクライムレースだと思うんですよね。そういったレースっていうのは意外にエアロが大事だったりすると思うので、この方法でシッティングでガーンと登る、たまにねダンシングするのはいいかもしれないですけども、基本シッティングでエアロ重視で最前列一番前でこう走る。特にヒルクライムレースは集団で走ることはそこまでないと思うので、削れる空気抵抗は削るっていう意味ではすごく有効な作戦だとは思うんですけども、普段乗りっていう観点からいくとですね、ダンシングをねすることも多いと思いますし、長く乗ることも多いと思いますし、なんか僕はねちょっと合わなかったです。はい。ぜひね、百聞は一見にしかずっていう言葉があるぐらいですから、いろいろ人の話聞くよりとりあえずやってみようっていうのはいいと思います。こんなんね、緩めてハードルをしゃくれさせればすぐできるので、はい。ぜひね、気になる人はやってみてください。個人的には合わなかったです。はい。なので、これは戻します。この動画をね、出したら戻そうと思ってたんで、ずっとこのままにしてたんですけども、ごめんなさいね。はい。戻します。はい。もしもね、良かったと思った方はね、グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。はい。それではまた次回の動画をお楽しみに。